受験生に春がやってきました。県内の公立高校で今日合格発表が行われました。緊張します。発表を今か今かと待つ受験生たち。県内の公立高校では今月6日に入学試験が行われ、今日一斉に合格が発表されました。このうち山口市の 山口高校では午前10時に合格者の受験番号が貼り出されました。おめでとうございます。ありがとうございます。今の気持ちはどうですか？嬉しいです。本当に嬉しすぎて飛びました。ここではどんなこと頑張っていきたいですか？もう本当勉強するしかないですよね。よっしゃえぐい。発表前に話を聞いた受験生たちもみんな合格。嬉しさでインターネットでの合格発表も何度も確認していました。日頃の感謝かなと思います。はい、勉強もしっかり頑張って部活も頑張りたいと思います。県教育委員会によりますと、今日は全日制、定時制合わせて5119人に合格の知らせが届いたということです。定員に満たなかった高校の二次募集の試験は、全日制が今月21日、定時制が26日に行われます。合格された皆さん、本当におめでとうございます。次に、運用停止措置が解除されたアメリカ軍の輸送機オスプレイについて、沖縄県の普天間基地では今日午前、およそ3ヶ月ぶりに飛行が再開されました。岩国市の福田市長は、一連の国からの説明について一定の理解を示しつつも十分ではないとの認識を示しました。去年12月から続いていたアメリカ軍のオスプレイの運用停止については、アメリカ軍が今月8日に解除を発表。国は今日以降飛行が再開されると岩国市などに説明していて、沖縄県の普天間基地では今日午前、海兵隊のオスプレイの飛行が確認されています。オスプレイの飛行再開について、岩国市の福田市長と村岡知事がそれぞれ報道機関の取材に応じました。だから専門的な分野でありますので、それについては我々は一定の理解をしなきゃいけないと思っておりますが、ただなかなかさらに細部にわたってのですね、情報というのはこれ以上ないわけでありますので、全体的にですね、十分な説明であったかどうかということであれば、なかなか十分でないと言わざるを得ないというふうに思っております。安全な運航ができるということをですね、国としても考えているというところをですね、信じるほかないわけでありますけれども、我々としても、きちんとステップを踏んで、安全を最優先にしながらですね、段階的に確認をきちんとしながら、運航の再開に取り組んでいただきたいというふうに思っています。岩国基地にはアメリカ空軍のオスプレイ2機が駐機中ですが、今日はプロペラを回転させる様子などが確認されたものの、飛行はしませんでした。続いては、上関町議会で今日一般質問が行われ、使用済み核燃料の中間貯蔵施設について議論が交わされました。今日の一般質問では、これまで2回実施された町民対象の使用済み核燃料貯蔵施設の視察が議題に上がりました。反対する議員が、視察参加者が合わせて21人と当初想定していた50人の半分以下だったことを指摘、視察の必要性を正しました。乾式貯蔵施設への視察という事業の必要性や優先順位は低く、まずは住民への情報提供や町長ご自身の住民との意見交換などが優先をされると。私は町民の皆様が上関町に本当に中間貯蔵施設が必要なのかを判断する上でも、まずは実際に施設を見ていただくことが重要だと思っていますので、視察事業につきましては引き続き来年度以降も継続してまいります。また西町長は、視察参加者へのアンケートでは、安全と感じた、やや安全と感じたと答えた人がおよそ9割だったと明らかにしました。
町は新年度の当初予算案にも視察費用200万円を盛り込んでいます。また西町長は町主催で国を交えた住民説明会を開く意向を示し、時期については国や中国電力と協議を行っていくとしています。変わっては夢ほっぺの話題。ほっぺたが落ちそうなほど美味しいと名付けられた山口県のオリジナル柑橘なんですが、この夢ほっぺ、今日から出荷が始まりました。夢ほっぺは県のオリジナル柑橘、瀬戸美の中でも特に糖度が高く酸味の少ないものを選び抜いた山口ブランドの柑橘です。夢ほっぺの出荷は周防大島町の JA 山口県選果場で始まり、初日の今日は夢ほっぺと瀬戸美合わせておよそ21トンが出荷されました。今シーズンは夏から秋にかけて猛暑が続き、雨も少なかったことから小粒な傾向にあるものの、今までにないような濃厚な味に仕上がったということです。農家の方が一生懸命今年は丹精込めて作りました。とても美味しくて濃厚な味に仕上がりましたので、ぜひ食べてください。一つと言わず二つ三つ四つ五つどうぞ。瀬戸美と夢ほっぺは来月上旬までに県の内外に合わせて210トンが出荷される予定となっています。県内のスーパーなどではあさってから店頭に並び始めるということです。私たちもいただきましたが、本当にフレッシュで爽やかな香り、そしてしっかりとした甘みでしたね。本当に濃厚で、とっても美味しかったです。はい、次に、下関市沖で網かごを使ってコウイカを狙う伝統のイカしば漁が最盛期を迎えています。高齢化や後継者不足により安岡地区でこのイカしば漁を行う漁船は一隻になってしまいました。午前6時半安岡の港を出た漁船が下関市の綾良木沖へと向かいました。今年も梅野隆明さん、新谷さん親子の船に乗せてもらいました。一番最初に揚げた網かごに4匹のコウイカが入っていました。入ってました。幸先の良いスタート。一つの仕掛けには30個の網かごが取り付けられていて、その仕掛けを9つ海に沈めています。この漁は海藻などに卵を産みつけるコウイカの習性を利用し、網かごに誘い込むものです。梅野さん親子は一昨年去年はナイロン製の漁網を網かごに取り付けていました。しかし期待したほどの成果が見られなかったため、今年は網かごの半数を漁網に、そしてもう半数には長く使ってきたツゲの木を取り付けました。梅野さん親子は1日おきに270個の網かごを引き上げます。多い時は100匹ほど入っていることもありますが、今年は不漁だといいます。量はあんまり良くないですね。あんまり入りが悪いですね。水温の影響なのか、まあイカ自体は少ないですね。今日もスタートは良かったものの、コウイカが入っていない網かごも多くありました。それでも50匹のコウイカを取ることができました。父親の梅野隆明さんがこのイカしば漁を始めて40年余り。親子一緒での漁も20年になりました。どっちがいいとは言いにくいですね。やっぱりイカのいるところだったらやっぱどっちでも入りますね。ツゲでも漁網でもね。多い時には県漁協下関響き支店でも13隻がこのイカしば漁を行っていました。しかし高齢化や後継者不足で今年は1隻になりました。寂しい感じありますね。やっぱり昔はねたくさんいたんですけどね、カゴが上がってきた瞬間にですね
イカが入ってたらね、嬉しいっていう瞬間瞬間があってね、どこまで続くか分かんないですけどね、来年も再来年も分かんないですけど、やっぱりやり続けたいですね。このイカ柴漁は来月末まで行われます。